今日も天気がいまいちですね。で、今日もランニング行ってきます。今週2回目ですね。まだね、5キロ走ってかなりバテちゃってるんですけれど、10キロぐらいはなんとか走れるような体力つけていきたいななんて思ってるんですよね。なので最低でも週2回ぐらいはランニング続けなきゃなんて思ったりです。体力をつけるっていう意味もあるんですけれど、もう一つそのランニングを再開させようかななんて思う出来事があったんですよ。ライフスタイル系 YouTube をやってるキミマロさんっていう方、おそらく登録者数が多いんでご存知の方もいらっしゃると思うんですけれど、そのキミマロさんがですね、2ヶ月で11キロだったかなの減量に成功したということで、その減量の、手法として定期的なウォーキング、キミマロさんはウォーキングなんですけれど、ウォーキングをされていたそうなんですよ。で、もう一つがその PFC バランスを考えた食事をちゃんと考えて食事をとっているということで、なんかね、そういったのをキミマロさんが YouTube でこんなことをやってダイエット成功しましたよなんてのを語っていて、そっかそっか、ちょっと自分も最近ちょっとまた太り始めちゃったので痩せなきゃななんてのを少し前に思っていたんですよね。なのでそのキミマロさんの動画を見て、よし、これはちょっと自分もランニング再開させて痩せようと思った次第なんですよ、ということで今日もランニング行ってきます。元自転車屋さんだったウッドベリーベーカリー、どんなお店なんだろうな、なんかめっちゃ気になるんですよね。今お店の前を通ったらなんかシナモンのいい匂いがしてました。リキッドルームにフジロックフェスティバルの、あ、ちょっと木で見えないな、フジロックフェスティバルの何かが掲示されてるんだよな、なんだろう、あ、出演者か、出演者が掲示されてます。ちょっと見えるかな、フジロックフェスティバル24、7月28から20、あ、じゃあ26から28、苗場広尾公園は通過。なんか出発した時は曇ってたんですけれど、いつの間にか太陽が出てる。やばい、暑くなりそう。北海道物産マルシェ、前ここテレビに出てたんだよな。これか、確かこれがテレビで紹介されていたんですよ。若鶏の半身揚げとかこの辺がテレビで紹介されてて、めっちゃ美味しそうだったんですよね。あれ、ナチュラルハウスっていういわゆる自然派なスーパーマーケットがあったんですけど、閉店してるな。いつの間になくなったんだろう。あー、そうかそうか、今日土曜日なんですよね。土曜日はあれだ、国連大学前の広場ってあれだ、ファーマーズマーケットやる日だった。そうか、ここをゴールにしようかと思っていたんですけれど、ちょっと今ファーマーズマーケットの準備をしているところなので別なところでゴールにします。あれ、もうオープンしてるのかな、帰りちょっと見てきます。ということで、いつもの国連大学前はファーマーズマーケットやってるんで、ね、今日はオーバルビルの前の広場をゴールにしました。今日の結果ですが、6.01キロ、時間が37分42秒、1キロあたり6分16秒っていうところでした。前回と違って信号で引っかかることもなくコンスタントに走れてはいましたけれど、やっぱかなり体力落ちてますね。すっごい疲れちゃったいや、ということでかろうじて6キロを走れてるんですが全然ダメですね。希望的には10キロぐらいはなんとか走りたいなっていうところまでは体力回復させたいんで、やっぱあれですね、コンスタントに走らなきゃ、そして基礎体力をつけていかなきゃダメってところですね。といったところで今日のランニングは終了。帰りちょっとこのファーマーズマーケット寄っていきます。なんかまだ準備中ですね、オープンしてないや。ちょっと寄ってみようかと思ったんですけれど、まだ準備中でした。お、
なんかファーマーズマーケットで行列できてる。これ何の行列だろう。そうなんだ。ファーマーズマーケットも何気に行列できてるんですね。改めましてこんにちは、純也です。今日はですね、植え替えをやっていきます。植え替えていくのはこの3株。まずこれなんですけれど、数日前に首都圏ですごい風が吹いていた日があったじゃないですか。その日にですね、鉢ごと倒れてしまったんですよ。で、その倒れてしまったこう衝撃で、ここ爪が折れちゃってるんですよね。あとどこだ、あった、こっちか。この爪も折れちゃってるんですよ。なんかすごいショック。あ、ちなみにこれはアガベユタエンシスカイバベンシスっていうアガベです。でですね、そのカイバベンシスの画像検索をすると、もうちょっとね、葉がね、こうなんていうのか、立ち上がる感じで育っているものが多いんですけれど、なんかこのカイバベンシスは葉がうねうねとしちゃってるんですよね。多分自分の育て方が下手くそなだけだと思うんですけれど、なんかああいった画像のようなカイバベンシスみたく、なんかこうやる気を出してるような葉の形になってくれないかななんて思ってるんですよね。そんなところで強風で鉢ごと倒れてしまって、この有様という、ということで、まずこれを植え替えていきます。植え替えるというか、植え直しって言えばいいのかな。うん、それをやっていきます。そして残り2鉢はみんな大好きケラリアフィグマエア。こっちの2鉢は去年2023年の10月20日に植え替えたものです。なんですけれど、こっちはですね、その後12月、いつだったかな、12月の中頃に用土の表面にびっしりとこう白カビが生えてしまったので、植え直しをその時にしたんですよね。まあそっからこっちはだいたい5ヶ月経過して、こっちは半年経過しちゃっているので、まあそろそろ植え替えてもいいんじゃないかと思って植え替えていきます。でですね、こっちがプレステラの90深鉢、そしてこちらがプレステラ105の深鉢です。植え替える鉢なんですけれど、これ試してみようかなと思うんですよね。根っこ強しの4号、これに植え替えてみようかと思うんですよ。サイズ的にプレステラの105深鉢の方がこう高さ的に若干高いので、ちょっとね、これ鉢から抜いてみて根っこの状態を確認しないといけないんですけれど、サイズ的にちょっと合わないかもしれないんですけれど、もしこれが植え付けられるようであれば、この根っこ強し4号を試しじゃないか、これに植え替えてみます。こっちの90深鉢は大丈夫でしょう。あ、けどこうやってみるとほんのちょっとだけプレステラ90の深鉢の方が高さあるのか。まあまあ、そこはほぼ誤差と言ってもいいぐらいの差なんで、まあこっちの90深鉢の方は根っこ強し4号で鉢増しでいいのかな、鉢増しできると思います。でこっちのピグマヤなんですけれど、その前回の12月の中頃に用土にカビが生えちゃって植え替えた時にも言ったと思うんですけれど、これですね、葉が全体的に黄色くなっちゃっていたんですよ。でそこからようやく盛り返して、少しずつまた葉が緑色に戻る。ピント合ってるかな、壮大にピントがずれていったかもしれない。もしかするとピントずれていたらすいません。で、そう。で、その、その12月の時に植え替えをした時は、葉が全体的に黄色くて、何かななんて思っていたんですよ。なんですけれど、そこからだいたい5ヶ月ぐらい経過して、なんとなくようやくまた葉が緑に戻ってきてるような気がします。まあ、ただ一部。この辺とかまだ黄色いところが残っているんですけれどね。
結局何が原因で葉が黄色くなっていたのかはちょっとね自分は分からなかったんですけれど、うん、もしかするとその植え替えでまた葉の調子が戻ってきたという可能性もなくはないかななんて思うんですよ。ということで今日はこの3株植え替えます。まずはアガベからやっていきましょうか。この鉢にまた植え直しします。なんかこう見ると葉じゃないか根、ね、結構古くなってる根があるな。ちょっと整理してみようかな。あまりこう古い根はないな。うん、これぐらいでいいか。よし、それでは植え直し、こんな感じでやっていきます。そのさっきも言ったんですけれど、このカイバベンシスって葉がこう立ち上がるように育つらしいんですけれど、まあ見ての通り自分が育てたらこんなぐにゃぐにゃになっちゃってるんですよね。こういうところも多分自分のアガベ育てる自分のアガベ育て方下手くそってのが現れてるんだと思うんですよね。なんだろうな、このアガベ育てるのが苦手な意識っていうのが。どうもちょっと、一応アガベはですね育ててなくはないんですけれど、どれを見てもね、いまいちっていう感じなんですよね。なんでみんなあんな綺麗に育てられるんでしょうか。すごい羨ましい。こっちは上なおちょっとと植え直しなんで割とあっさり終わっちゃいますね。はい、ということで一株目植え直しでいいのかな、完了です。なんか本当にこのカイバベンシスこんな感じで育ってほしいななんて思ってるんですけれど、どうなんでしょうね。次にこのケラリアピグマヤの植え替えやっていきましょう。これはですね2022年の9月2日に未生したケラリアピグマヤで、うちにあるケラリアピグマヤの中でも割と先輩の方のケラリアピグマヤです。さあそれではちょっと抜いていきましょうか。そうそう、そのこれですね、あのプレステラの105の深鉢に植え付けてあります。前回植え替えてから半年経っているので、また開根とかが大きく成長してくれるか、くれているかと思います。どの程度成長しているのか、それもちょっと楽しみですね。鉢の中でこうパンパンになってるっていうわけでもないんですけど、おっと危ない、抜けました、抜けました。さて、あ、結構根が回ってますね。開根を確認してみたいんですけれど、あ、こう見るといいですね。うお、出た、めっちゃ太ってる。わ、すごい太ってますよ、この開根見てください。何センチぐらいあるんだろう。3センチ以上ぐらいは開根太ってます。わ、すごいな。いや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 、びっくりしました。見事に開根が太ってる。さあでですね、これをですね、この根っこ強しでいけるかどうかなんですけれど、割とこのプレステラ105の底の方まで根が回っていったので、どうかななんて思ってるんですけれど、意外といけるな、いけますね。よし、 OK、 根っこ強し4号に植え付けていきます。さあ根っこ強しの4号サイズ、今回初めて使ってみるんですけれど、どんな感じに育ってくれるでしょうかね。なんか割と調子が良くなるそうなんで楽しみにしてるんですよね、根っこ強し。よし、植え替え終了。根っこ強し4号に鉢上げしてみました、ケラリアピグマヤ。どうでしょうね。いい感じだと思います。
続いてこちら、こちらも植え替えていきます。こっちはプレステラの90深鉢、こちらのピグマイヤも2022年9月2日に未生したピグマイヤ。うちのピグマイヤでは割と先輩の部類に入るピグマイヤです。抜けないな、こっちも。なんでしょうね、鉢の底で固まっちゃってるのかな。じゃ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 ーん、出てきました。こっちは開根どれぐらいだ、どう見れば、あ、こう見ると分かりますね。こちらもいい感じに開根育ってますよ。太さとしてはさっき植え替えた、ピグマイヤよりも太くはないんですけれど、3センチ弱強、どれぐらいだろう、うん、それぐらい太ってます開根。いやー、いいですねピグマイヤ。よし、こんな感じで開根が育っているのが見えるんで、ほんとケラリアピグマイヤ育てていて楽しいです。あ、やべ、カメラのバッテリーが切れそう。ちょっと一旦、よし。あ、そうそう、今日がですね6月1日なんですよ。6月1日っつったらあれですよ、6月9日に開催されるボタの市その3初夏の陣の予約チケットの配布開始の日です。6月1日午後8時から PTX で予約チケットを配布します。 PTX のチケットの URL はこの辺とか、あと詳細欄にリンク貼っときますので、ぜひチェックして、チェックじゃないか、ぜひ予約枠を確保して6月9日ボタの市その3初夏の陣遊びに来てやってください。自分は SPC のブースでぬぼーっと立っております。ケラリアピグマイヤとか持っていくんで、もしよろしければ買ってやってください。よろしくお願いします。そうそう、本当にいよいよ準備やっていかなきゃいけないんですけれど、だからなんかこうやって植え替えしてる暇とかないと思うんですけれどね、まあいいやなんつって植え替えちゃってますけれど、準備ほんとどうしよう。そうそう、でですね、準備なんですけれど、なんかあれも持っていこう、これも持っていこうなんて、いろいろと、株選びをやっていたら、ちょっとね重要なことに気づいてしまったんですよ。あまりこう株を持っていこうとすると、自分電車で現場まで行くので、その電車移動の時のカゴ、そのカゴに全部入りきらないかもしれないなんて思っていて、ちょっと後でカゴの中に持っていく、予定の株をいろいろと置いてみて、持っていけるかどうかちょっとシミュレーションしてみなきゃいけないんですけれど、ちょっとやばいな、想定以上じゃないか、想定していた数よりも持っていけない可能性も出てこなくはないななんて思って、ちょっとどうしようかな、カゴ2つ作戦でいこうかな。そうするとちょっと大変そうなんだよな、移動が。どうしようなんて今考えてるんですよ。とにかく本当に来週の日曜日6月9日北千住の千住元氷川神社で開催されるボタの市その2秋の陣、秋じゃないや初夏の陣、本当にどうぞよろしくお願いします。自分は SPC ブースに立つんですけれど、他にもなんか興味あるブースがたくさんあるので、きっと皆様が探している植物だとか、植物に絡めたアパレル、アクセサリーなんかがきっと見つかるはずです。これぐらいですね。はい、2鉢目の植え替えも終了。ケラリアピグマイヤ根っこ強し4号に植え鉢増ししてみました。はい、ということで3鉢植え替え終了しました。なんですけれど、植え替えなきゃいけないのがあったの忘れてました。これパキポディウムグラキリス、前に花が咲いて受粉させてみたんですが、花芽が
ポキッと折れちゃって、ちょっと受粉が失敗しちゃったパキポディウムグラキリスなんですけれど、これ植え替えようかななんて思っていて放置していたんですよ。その結果この辺がべっこりへこんじゃってるんですよね。やばいな、早く植え替えてあげなきゃと思ってすっかり忘れていました。ちなみにこのグラキリスは2022年の8月20日に未生したグラキリスです。結構自慢のグラキリスの一つ。脇芽がたくさん出ちゃってるんですけれど、それはそれで個性かななんて思ってるんで全然気にしてないです。さて、そうで、これの植え替えなんですけれど、今がセラアートのこれは 3.5 かな 3.5 かな、それに植え付けてあります。なのでさっき抜いたこのプレステラのこれは105の深鉢、これだとちょっとでかいかな、これもしくはプレステラの90の深鉢、これのどっちかにしましょうかね。なんかサイズというかこの K のサイズ感で見るとこの90だとちょっと手狭かななんて思うので、こっちの105にしてみましょうか。こっちに植え替えます。さあそれでは抜いてみましょう。そうか、やばいな。そう、このグラキリス植え替えてあげなきゃなんて思いながらしばらく放置していたんですよね。すっかり忘れていた、ごめんなさい。すっかり忘れていた結果べっこりへこんじゃってます。完全に水切れしてますね。うわー、やべやべ、飛び出しました。こんな感じですよ。うわうわうわ、根鉢ですね。スポッて抜けました。危な危な。さてこれなんですけれど、ちょっと根の整理とかしたいな。これぐらいでいいかな。もうちょっと綺麗に根の整理したいんですけれど、グラキリスってあんま根をいじらない方がいいんですよね、確か。なのでこれぐらいにしておこうかな。さて植え付ける鉢ですが、そうですね、プレステラ105深鉢、これに植え付けていきます。おっとっとっと、危ない危ない。グラキリスはどうやって持てばいいのかな。トゲトゲがあって持ちにくいな。そっか、手袋すればいいのかな。今度からグラキリスの植え替えするときは手袋必須でしょうかね。よし、こんなもんかな。うわ、なんかやっぱ傾いてるな。まあいいや。よし、パキポディウムグラキリスの植え替えも終了です。で、パキポディウムグラキリスは植え替えた後数日もしくは1、2週間ぐらい水やりをせずに、ちょっと暗めなところに置いておいた方がいいということを聞いてるんですけれど、どうしようかな。ちょっと静養させてから水やりしましょうか。ということでパキポディウムグラキリスの植え替えも終了。はい、ということで今日植え替えた4株でした。アガベ、ユタエンシス、カイバベンシス、パキポディウムグラキリス、ケラリアピグマヤその1、ケラリアピグマヤその2っていう感じでした。いや、結構植え替え疲れたな。なんか割と雑な植え替えだけの動画になっちゃいましたが、まあいいでしょう。ということで今回も動画を見ていただきありがとうございます。よろしければチャンネル登録、高評価、コメントなんかをいただけるとありがたいです。6月9日ボタンの1、その3、初夏の陣、どうぞよろしくお願いします。ではでは、ではでは。